市ビーズ軍団によるビーズメドレーでした。そして最後に改めて今日はビーズ軍団を一緒にやってくれた真田幸丸、大崎一番太郎、ザマリン、そしてリーダーにゃじろう、今日は本当にどうもありがとう。そして一緒に会場で盛り上がってくれた皆さんもどうもありがとう。ビーズ軍団リーダー大橋ひかるでした。そしてビーズ軍団は10月15日モノマネグランプリにも出演します。皆さんテレビでお会いしましょう。バイバイ。もうバッチリ皆さん決まっている。すごい、ね、もうね、この後はお写真撮影タイムということでね、みんなそれでこのチェックのシャツを着てたんね。そういうことなんだね。おそろいとかみんなそれぞれ。じゃあお写真撮影タイムいきますよ、はい、まずはセンターから。はい、行きましょう。ちょっとね、セント、うん、なんかもう一人また登ってきたぜこれ。いや、梅雨焼きそばんじゃん。梅雨焼きそばもうちょっとなんかチェックのシャツ着てるし。本当だ本当だ、ちゃんとしてるわみたいな。これちゃっかり乗ってなんかの乗りできちゃった感じなのかしら。どうなんだろうね。正式メンバー狙ってんのかな。そういうことか。そういうことかもね。わかんないけど、その辺はなんかいろいろ。はい、ね、センターの皆さん大丈夫でしょうか、はい、撮れましたか。じゃあもう私の右手の方なので皆さんが左手いきます、うん、ステージのみんなは右向きます。会場の皆さんは左手ね。はい、はい、撮れましたか。下手ってことでいいのかな。そういうこと、うん、でも上下さ、ね、あの専門用語だからね、分かんないから、まあ、こっち側が分かってればいいね。ステージ側が分かってればいいけど、ステージ側が分かってないけど、ね、とりあえずキャラさんが向いた方で撮ってくれって話でございますわ、うん、ただね、はい、顔が大きいからどっち向いてるのかよく分かんないっていうね。そうえ、なすびさんも入ったらいいんじゃないの。いや、僕はもうさすがにそんなあのご当地ビ僕はシャツ着てないからね。あ、チェック着てるじゃん。赤チェックじゃないけどさ。はい、じゃあ今度逆いきます、はい。じゃあ今度は上手側って言いますね。はい、撮りますよ。はい、ステージの側からすると、はい、右手側。なすびさんも入れって言って。ただね、僕ね、あのちゃんとボイスメッセージをくれた大橋さんとは僕実はね、舞台で共演してるんですよ。ね、ほらね、やっぱり入った方がいいでしょ。だからひかるさんからもなすびによろしくお伝えくださいってメッセージも実はいただいてました。はい、はい、ちゃんと撮れてますか、大丈夫、はい、撮れてますかね。はい、なんかにゃじろうに連れてこられて、にゃじーって言ってから、にゃじろうこっちもこっちに行って来て写真撮ってほしいみたいな。おい、なんかみんな圧がすごいね。はい、にゃじーって呼んでるから、にゃじーって、いい、撮れてますか、大丈夫。はい、大丈夫。はい、なんでか知らないけど僕もご当地キャラビーズ軍団に入っちゃって。つうかさ、いいのかな。だいたい顔の大きさ一緒だからね、はい、なすびさんとキャラさん。なんでザマリンがマイクを僕に渡すの。歌わないよ僕は、ね、はい、大丈夫、剃れた。ちょっとおかしい。じゃあ、おかしい、これヒゲ剃りじゃないでしょ。ヒゲ剃りじゃないね。あー、剃れてる剃れてる、うん、なるほどな。じゃあこの後は、キャラさん、ビーズ軍団はね、違うでしょ、下に降り、ステージの下に降りて、はいはい、ステージの下で、あの、まだまだ撮りたい人がいると思うので、うん、ステージの下に降ります、はい、降りて、でこの後は三菱、さらにそこも OK、うん、OKOK、 三菱ガス化学さんが登場してくるのでね、はい、そのステージを盛り上げていただきたいと思います、はい、うまいことできたら、はい、では三菱ガス化学の皆さん、お願いします、ねはい、ちょっとステージの前で、ね、ステージの前で盛り上げてください、はい、あ、一人ごめんなさい、はい、皆さんは来ないでしょ、そりゃ。そうだよね。皆さん来てまでは、ね、はい、ここキャラさんにもね、盛り上げていただいております、はい、こんにちは。あ、こんにちは。あのね、もうなすびさん、あ、梅雨焼きそば。